交換後の状態ですね。またもう一度回してみます。音はしない状態になっております。こちらが、交換した部品ですね。この4つのネジが、こちらに相当します。タイヤを止めてるネジですね。で、真ん中の銀色の部分が、ここのセンターの部分。ここに使われているベアリングが、不良で音が、ゴーゴーしている状態でした。今回こちら交換して、症状の方は改善しております。